本日は卓球の教え方の教科書ページ118回転がかけにくい用具とはというところで先週もやりましたね。はい。裏ソフト、表ソフトときて今回は粒アンチ編というところなんですけれども、すいません。粒アンチのプロを呼んどいて自分が説明するといういえいえ、この粒アンチすいません。ひとまとめにしたんですけど大丈夫ですか？一緒です。プライド的には仲間ですよ。仲間。はい。はい。どういう特徴がありますか、この仲間は？回転が全くかからない。ほとんど。ああ、それを聞くとなんかダメラバーみたいな。まあでもこれは最強なんですよ。これ最強なんですか？はい。回転を全く受けないとも言えるんで。なるほど。知ってたけど。はい。まあ裏ソフト、表ソフト、粒アンチときて、裏ソフトが一番回転がかかって相手の回転の影響を受ける。で、まあその次は表。まあ、多少なりとも回転かかるけど、裏ソフトよりかはそのコルクっていうのは軽減してるよ。で、まあその分球離れが速いっていうところですよね。で、最後こちら。回転が一番かからない種類のラバーですね。でその分相手のボールの影響も食らわないラバーというところで、実際にプレーでここら辺はやりやすいよね、ここら辺は難しいよねっていうところを紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。私の動画は自分自身が経験、勉強、研究してきたこと、卓球上級者の表面上見えてこない感覚や視点を分かりやすく伝え、効率よく上達できるコンテンツをお届けします。回転の影響を受けないっていうところで、やっぱ一番の強さっていうのはレシーブですよ。そうですね。90度とかそれに近い形でとか少し上を向けとけばボールがある程度入ってくれるというしょっちゅう急車走ではもう魔法に近いラバーですね。そうですね。とりあえず当ててなんとなくこう入るように触ってあげればなんとなくボールが入ってくれるという、これはなかなか卓球のプレーの性質上裏ソフトとか表ソフトを使っているとここはかなり難易度が高いところなので、やっぱり技術を習得するのって結構卓球の場合は難しいし、相手が何かやってきたボールを返すって結構難しいので、そういった意味ではこの粒アンチっていうのはここら辺ではもう最強クラスの能力を持ってるのではないかなと思います。どうでしょう、板金さん。無双します。無双すんのはい。そもそもがすごい違うじゃないですか。基本打法。基本打法みたいなところ、まあ、裏と表はまあまあ大体一緒というか、スイング的にこういうのでいいやこういうのでいいやってなると思うんですけど、これでそれやっちゃうともうできない。まあ、難しいですよね。悪意が出ません。まあできなくはないんですよね、実際のところ。ただでもやっぱり裏とか表から、まあ、移行したりすると全く種類が違うような形になってしまうと。やっぱり初心者セットみたいなのを使った時に大体裏ソフトを使ってて、なんかもうラバー変えた方がいいな、全然勝てないから粒高にしよう、粒高にした方がいいって言われた時に、まあ卓球未経験とか経験が浅い方ってどうやって使っていいかまずわからないと思うんで、基本打法というかこういう風に後ろから前下から上のスイングっていうのはもちろんできるんですけれども、まずは回転の影響を食らいづらいっていうところなので、まず最初に全身回転、普通のボールが来たらまず当てるだけでいいです。基本的にはこうやってまずは当てるだけっていうところから入った方がいいのかなと思います。大丈夫ですか？はい。そうです。まあバックでもそうですね。基本的にはボールが来たら基本的にスイングをするという考えではなくて、まず当てて返すっていうところが一番のスタートになるかなと思います。この本当の初級レベルからちょっと一段上に上がった時に、まあ、回転の影響を受けないっていうところがあると思うんですけれども、そういう面もありながら回転が反転するというか、
そのままの回転で返るっていうところがあるじゃないですか。はい、ちょっとボールもらっていいですか、上回転。これを粒で返すとバックスピンになってると。裏ソフトで返すと普通の全身回転で返ってるんですけれども、回転の影響を食らわないっていうところと、ボールの回転がまあね、説明が難しいんですけど、一応そのまま返るとか、なんか逆になるとかいろいろあるんですけど、まあ上回転できたものを裏ソフトで打ったら上なんだけれども、粒で打ったら下になってるっていうような状態になります。なのでちょっと一段上のレベルになると、ラリーが上下上下上下っていうような形ですね。上下上下上下上っていうような形ですね。でここら辺がこうラリーを、まあ、相手も粒高のこと分かってる、自分もちょっとできるようになってるっていうところの次のレベルになるのかなと思います。ここら辺はすいません、ほとんど粒でやってるんですけど、アンチでもあんま変わんないですか？はい。より回転を受けなくなるぐらいです。あ、なるほど。こっちの方が回転をかけれないし、回転の影響も受けないっていうような認識でいいってことですね。はい。まあ、上下上下、はい、やりましたけれども、それの、まあ、結構追い越してかなり上の方を見たときに、やっぱり最初やったこの基本打法、裏ソフト表ソフトのようにやってた基本打法っていうのはやっぱりなかなか感覚的に難しい。そうですね。で、まあ一応ちょっとできるんですけれども、やっぱりまあできなくはないですよね。そう。うん。少しは引っかかりだった。そのこう粒に対してしっかり引っ掛けたりとか、もちろん粒の中でもテンションあったりとか、まあ、弾まないやつとか変化が大きいやついろいろあるんですけれども、基本的にしっかり粒に引っ掛けてあげれば基本打法というか普通のフォア打ちみたいな形のボールっていうのは出せるし、こういうようなこともできるので、でもここまでいくのに結構遠いので、これはもう補足として、まあ、見ていただければいいのかなと思います。どうでしょう、ここまで話してて、なんかあとこういうところはなんか、まあ、初心者セットを使った後に、まあ、変えたとしてこういうとこ気をつけたらいいかもしれないなっていうところはありますか？こういうとこ気をつけた方がいい、まあ、ラバーの特徴が自分の回転がかけれない、相手の回転の影響も受けないっていうところでちょっと説明したんですけれども、あとは強いて言うなら、まあ、裏ソフト表ソフトっていうのは基本的に攻撃がメインになったラバーだと。なるほど、まあ、自分から得点をしに行って回転で相手を騙したりとか速い球で打って、まあ、相手から得点をもぎ取るみたいな。でもどっちかというと粒高ラバーっていうのは攻撃タイプのラバーっていうよりは守備的なラバー。なるほどなるほど。なのでそもそもだからまあ全部ひっくるめてそうなんですけど、守備的なラバーやからそういう攻撃的なことっていうのは全体的に全部しにくい。なるほど、苦手。速い球を出したりとか強いスピンを生み出したりっていうのは苦手で、やっぱりこの相手のミスを誘うっていうところが基本的な戦い方になってくると。だから考え方としてまずその裏ソフトを使ってやってきて急に変えるってなった時にその思考を結構変えるのが大変かな。なるほどなるほど。自分で今まで何かして得点してきたところを自分で何もせずにこう相手を揺さぶって得点するっていう思考に変えていくっていうのは結構難しい。なるほどね。裏ソフトの特徴、表ソフトの特徴、粒アンチの特徴っていうところでやってきたんですけれども、やっぱりこのラバーの性質っていうところをなかなか知るタイミングっていうのもないし、まあ、今回コロナの関係で、まあ、ようやく部員が入って活動し始めたっていうところも多いと思いますので、こういった動画を作らせていただきました。この動画が何かの参考になれば幸いです。ご視聴ありがとうございました。最初に話した通り、私は現在卓球上級者や優秀な指導者の感覚や視点を伝えるという普及活動を行っています。現役の T リーガーや日本リーガ
また名門校の監督さん、公立中学の部活だけで全国大会に連れて行く監督さん、経験をYouTube や DVD、書籍などで発信しています。また自分自身全国各地、北海道から九州まで講習会を行ったり、今までの卓球界にはほとんどなかった身体操法、体の使い方ですね。そういった部分の講習会を逆に私自身が受ける、勉強しに行ったり、インターネット上、オンラインのコミュニティですね。そこで会員さんとやり取りをして、徐々に結果が出てきているのではないかなと感じています。私自身は卓球クラブを持ってとか、指導者として全国一位の選手を育てる、日本代表の選手を育てる、そういった活動は行ってはいませんが、私自身、大分県の佐伯市という田舎の出身で、自分が徐々にレベルがステップアップするにつれて、なんか違うなと。やっぱり、私の地元だと卓球を大学までやった人がいない、専門的に教えてくれる人がいない、そういった環境だったんですけれども、やっぱり自分自身がレベルアップしていく。その中で自分の経験から得たもの、周りの卓球上級者や優秀な指導者から話を聞くこと、そういった中で自分が最初の頃卓球をやってたことだったり習ってたことっていうのが、これもしかしてちょっと上達にあんまり必要なかったんじゃないかな、そういったことが多くありました。そして現役を引退して今の仕事について各地講習会などでいろいろなところを回らせてもらってる中で、やっぱり以前の自分と同じようなことをやっている、一生懸命練習しているのに効果が出づらい練習を行っているなというふうに感じました。せっかく一生懸命練習しているのであれば、やはり効果が出る練習をしてほしい、なるべく勝ってほしい、そういった思いがありますので、こういった活動を続けさせてもらっています。今後ともご声援いただけると幸いです。